クリスマスイブの夕暮れ、ウィンディアは街で凍えて泣いている女の子に声をかけました。どうしたの？女の子は答えました。迷子になったの。ウィンディアはその子をお屋敷に連れて帰ることにしました。それが聖夜を悪夢に変える出来事の始まりだったのです。おじいちゃん！みんなの大好きなリオールおじいちゃんが血を流して倒れていました。誰？メリークリスマス。ニックキあのディオールをついにやっつけたもんね。その小娘はもう用済みだから教えちゃおう。お土産もいただいたし、もう用はないや。バイバイ。